こんにちは。ただいまでしょうが。ご無沙汰してます。来てたのか。どうも。知ってたくせに。ねえ、お葬式じゃないんだから縁起でも。縁起じゃない。だってこの子のおかげでみんなこうやって集まれるんだから。そりゃそうだけど。このうちは俺が働いて建てたんだぞ。 なんでおばあちゃんちゃんだ。頼むからさ、二人でどうにかしてくれよ。俺真っ赤まないでさ。どうせパジャマ買うなら私の一緒に用意してくれたって。スバルは演歌じゃないよ。演歌じゃないですよ、スバルは。兄さんが出来たら今頃どうなったか分かったもんじゃないですからね。だから謝ってたんじゃない。すいません、生きててすいませんって。誰だっけ、太宰治だっけ。林家三平じゃないの。これすいません、すいません。 10年は、そこらで忘れてもらっちゃ困るのよ。憎む相手がいないだけ余計こっちは辛いんだから。ああ、いつもこうなんだよな。ちょっと間に合わないんだ。